次に辻元達也議員発言を許します。議長、辻元達也。日本共産党の辻元達也でございます。通告に従い順次質問をいたします。1項目目は入札制度についてお聞きいたします。今年度公共工事の入札において予定価格超過による不調や応札者なしによる入札中止が多発しています。昨年9月議会におきましてもこの問題について質問をいたしましたが、その際8月末現在で発注件数77件のうち22件総発注件数の 28.6% が不調もしくは不落となっていることが明らかになりました。その後も土木工事を中心に同様のケースが相次いでおりますが、今年度の公共工事の入札結果とその結果に対する市の認識を問います。不調中止となった案件の中には通学路生活道路の改修工事や環境の構成工事が数多く見られます。いずれも不調不落により施工時期が遅れることになれば市民の安全安心に関わる問題が発生する恐れのあるものであります。よって速やかに再発注を行い施工業者を早期に決定すること、またそもそも不調不落が発生しにくい発注の仕組みを構築することが求められます。本市の入札制度はこれまで繰り返し見直しが行われてまいりまして、全国的に見ても先進的な取り組みが多々行われてきたものと認識しておりますが、さらに透明性の確保、市内中小業者の育成の観点を踏まえ問題を解決するため制度の見直しを求めるものであります。市の見解をお聞きいたします。次に中学校給食について3点お聞きいたします。1点目は仮称東部中学校給食センターについて現在の状況と今後の取り組みを問うものであります。昨年同センター建設予定地である旧交通部敷地の地中に有害物質を含む大量の廃棄物が埋められていることが明らかになり、計画は暗礁に乗り上げました。そもそも同地の地歴を確認する、あるいは周辺住民に計画内容を説明し、意見を聞くなど、丁寧な対応をしていれば、このようなことにはならなかったのであります。実施時期は当初の計画より大幅に遅れることになり、中学校給食の早期実施を願う子どもたちや保護者の皆さんの期待を裏切ることになりました。その責任は実施方式が決まらないうちから結論を急ぎ、ジャストサイズ、ジャストタイミングと騒ぎ、同地に給食センターを建設することを前提に、計画を進めた市長にその責任があることを改めて指摘しておきます。さて、同地においては、現在、保全工事が行われているところでありますが、工事の受注業者との契約、今後の取り組みについて市の認識を問います。2点目は、仮称西部中学校給食センターについて、安全性の確認と今後の進め方を問うものです。高橋副市長は昨年12月議会本会議で同地の安全対策について環境部による調査では安全性が確認されているが、仮称東部給食センター予定地と同様に西部給食センターについても教育委員会が選任する第三者機関に指導助言を仰ぎ太鼓判を押していただくという考えを表明いたしました。先般環境部からは、昨年8月に地中から見つかった魚腸骨処理施設の残骸と推定されるコンクリート製構造物を解体除去した後に実施した
土壌調査の結果が公表されましたが、先に述べた12月議会における副市長答弁から判断すると、さらに慎重に安全確認が行われるものと考えますが、今後の取り組みについて市の考えをお聞きいたします。3点目は今後の中学校給食の進め方についてであります。これまで市が13校全校での一斉実施や財政面での優位性などを理由にこだわり続けてきたセンター方式による給食実施は、東部給食センター予定地の廃棄物問題などによりその根拠が失われました。私は中学校給食の早期実施を求める立場でありますが、同時にその前提として安全安心を最優先に実施方式についても自校方式親子方式を含め再度検討するよう求めるものであります。見解をお聞きいたします。次に選挙管理委員会についてお聞きいたします。1点目は2連ポスターに関する市選挙管理委員会の認識を問うものであります。現在市内には数多くの2連ポスターが掲示されており、内容も多種多様でありますが、これらのポスターについて選挙管理委員会はどのように考えているのか見解をお伺いいたします。2点目は事務局職員の不可解な対応についてお聞きいたします。4月の市長選挙をめぐり、特定の立候補予定者を狙い撃ちにしたとも取れる不可解な事件が発生したことが、神戸新聞2月21日付朝刊の報道により明らかになりました。報道によると、選挙管理委員会事務局の職員が4月に行われる市長選挙の立候補予定者と他1名の弁士による医療フォーラムを告知するためのポスター、いわゆる2連ポスターを違反と判断し、そのポスターを窓ガラスに掲示していた業者を選管に呼び出し剥がすよう促したことから始まりました。当該職員は当初今回の事件について、出勤途中に偶然ポスターを発見したと経緯を説明していました。ところが先日の選挙管理委員会では、人丸前交差点付近に掲示されているポスターに関する通報を受け、そのポスターを見に行く途中に偶然当該ポスターを発見したと、これまでの説明と食い違う発言をしました。また当該職員は当該ポスターを偶然発見した際即座に違反と判断したことについて、私が当該職員に確認した2月13日の時点では違法と即答し、その理由については医療フォーラムの告知であることや選挙をイメージするものであり、これは選挙ポスターですと根拠を明確に示していました。ところが現在はその根拠を明確に示すことができず、先の委員会ではポスターが掲示されていることに不安を感じたと別の理由を説明しています。このほかにも説明内容が2点3点していることが多く、何が真実なのか、本当に一個人の判断でやったことなのかなど、全くもって不可解としか言いようのない状況になっているところであります。そこで現時点における当該事件に対する選挙管理委員会の認識をお伺いいたします。3点目は特定の候補者を支援することについてお聞きいたします。当該職員は当該ポスターを掲示していた業者にポスターを剥がすよう促した際、
特定の候補者のポスターを掲示すると、対立候補が当選した場合、選挙後に仕事に支障が出る恐れがある旨説明したそうであります。公務員の発言として信じがたいものであり、とりわけ選挙管理委員会の職員の発言としてはあってはならないものであると考えますが、本市において過去にそのようなことがあったのか、あるいは泉市長はそのような方針なのか、見解を問います。4点目は政治資金パーティーについてお聞きいたします。去る2月24日泉市長の政治資金パーティーが開催されたと聞き及んでおります。私のもとにも案内状が届きましたが、そこにはご招待という朱印が押されていました。案内状には会費が1万円であることと合わせて、会費は同封の振込用紙でお支払いくださいと、支払い方法についても記されておりました。ところが封筒には振込用紙は同封されておりませんでした。一般的に会費が必要な行事の案内状にご招待と記載されているなら、会費は無料と判断するのが自然ではないかと考えます。しかしながら市民を招待し無料で票を接待することは、公職選挙法199条の2に抵触するのではないでしょうか。私も市民であり有権者の一人でありますが、いかがでしょうか。見解を求めます。5点目は公平公正な事務の執行についてお聞きいたします。本来独立した行政委員会として公平公正な事務の執行が求められる選挙管理委員会として、今回新聞報道により明らかになった事件は由々しき問題であります。よって選挙管理委員会におかれましては、真相の徹底究明と市民の信頼回復に誠心誠意努められるよう求めるものでありますが、選挙管理委員会の認識をお伺いいたします。議長、財務部長。岸本財務部長。財務部長でございます。私からは1項目目の入札制度についてのご質問にお答えをいたします。まず1点目の今年度の入札不調、入札中止の件数についてでございますが、これにつきましては東日本大震災以降の技術者等の不足を主たる原因として、全国的に平成24年度を境に急激に増加いたしております。本市におきましても平成23年度の不調件数20件、発生率 7.8% が、平成24年度には43件、16.2%、平成25年度は47件、22.4%、平成26年度は2月末で86件、38.9% という状況でございます。次に2点目の制度の見直しと今後の対策についてでございますが、入札が不調となりました案件につきましては、これまでからも不調原因を設計担当課、契約課において共に検証し、その原因によって設計の見直し、工期設定の変更、入札業者の対象範囲の拡大、参加要件の緩和等の対策を行い、速やかな再発注に努めております。併せて最近の入札不調件数の増加を受けて、事業者に対するヒアリングなどを行い、その結果技術者不足が主たる原因ではございましたが、それ以外に工事発注規模の在り方、工事発注時期の偏りなどが現状における原因として考えられたところでございます。こうしたことから現在新たな入札不調への取り組みとして、
事業者の応札意欲を喚起する形の案件発注を行うべく、可能なものにつきましては、比較的応札の少ない小規模工事を集約して発注するといった工事発注ロットの大型化を、また事業者の技術者不足への対応といたしましては、同種工事発注時期の年度内における平準化や、主任技術者の選任義務の緩和などの取り組みを、公共工事等設計審査会、競争入札等審査会での協議等を経て、順次進めているところでございます。よろしくご理解賜りますよう、お願い申し上げます。議長、教育委員会事務局調整担当部長。牧野教育委員会事務局調整担当部長。教育委員会事務局調整担当部長でございます。ご質問2項目目の中学校給食について1点目から3点目について順次お答え申し上げます。1点目の仮称東部中学校給食センターについてでございますが、現在当該建設用地では建設工事を一時中止し、適切に用地を管理するための保全工事を行ったところでございます。保全工事の主な内容と しましては、砂塵や雑草対策としてのアスファルトによる表面被覆や、不法侵入防止などの安全対策としての周囲フェンス、電灯の設置等を実施したところでございます。また、建設工事契約の請負者とは、契約解除に向けた協議を進めておりましたが、このたび協議が整い、最終の書類を取り交わすところでございます。今後、請負者に対して合意内容に基づき、工事出来高分の支払いを行ってまいります。当該地における今後の事業の進め方でございますが、周囲の安全性の確保、用地の安全性の確保について、専門的に検討を行うため、環境分野の知見を有する専門家によって構成される会議を設置し、その中で客観的な立場からご意見をいただいた上で、土壌調査を行うなど、安全確認を行った後に、方向性を定めてまいりたいと考えております。次に、2点目の仮称西部中学校給食センターについてでございます、当該用地は将来にわたって安全に跡地を使っていくため、これまで土壌汚染対策法に基づく土壌調査を行い、その結果に応じて土壌入れ替えの工事を行うなど、環境部において安全対策を講じてまいりました。昨年8月に発見された埋設物からヒ素が検出された件につきましても、埋設物の除却処分を行うとともに、同法に基づく調査を行い、下にある土壌が汚染されていないことを確認したところでございます。これらの調査は環境省が指定した調査機関により同法に基づき実施されたものであり、その後適切に安全対策が講じられておりますので、教育委員会といたしましては、これらにより安全性が確保されているものと認識しております。このような当該地の安全性が確認されたこと、また今般国の平成26年度補正予算に基づく交付金の内定を受けたことから、当初計画通り当該地で3000食規模の調理能力を持つ給食センターの建設を進めてまいりたいと考えております。次に3点目の今後の中学校給食の進め方についてでございますが、まずは和坂の建設用地の安全性の確認を行い、その結果安全性の面やコストの面から、当該地が給食センターとしては課題が多く建設が困難であると判断された場合、新たな候補地についての検討を行うざるを得ないと考えております。しかしながら現時点では和坂の建設予定地については安全確認が必要となったものの、基本的な考えについては変更することはなく、検討委員会委員をはじめ多くの方々のご尽力により策定されました明石市中学校給食計画に沿い、中学校基本計画に沿い、東部7000食西部3000食の2つの給食センターによる給食実施を基本に進めていきたいと考えております。
ご理解賜りますようよろしくお願い申し上げます。高橋副市長。副市長の高橋でございます。2項目目の中学給食についての西部中学校給食センターの用事につきまして、ご質問ございましたので私の方からお答えをさせていただきたいと思っております。12月市議会の本会議場の場におきまして私の方で少し、行き過ぎたお話、発言をしたというところでございます。西部の給食センターの計画上含みます旧環境第一課跡地につきましては跡地を所管する環境部が自ら土壌調整や焼却炉の撤去など安全対策を進めてまいりまして今日に至っているところでございます。12月市議会での私の発言につきましては東部だけでなくて西部につきましても第三者による安全宣言をいただく方がより市民や地域の地元の皆さんに安心を与える、あるいは安心を理解していただくものと思いから対抗案をもらいたいと強く発言をしたものでございます。その際和田副市長の方から西部給食センターの用事につきましては第三者が安全宣言をするものはないと発言をいただいたところでございます。そして西部給食センター用事につきましては平成27年2月12日付の調査結果の通り環境の担当部署が法律に基づきまして適正な対応を行い安全であるとの結果が出たわけでございます。このようなことから第三者による判断をお願いする必要はないと考えております。本市の環境部を所管する立場のある私がこうした発言を経験いたしましたことについては業務を担当する職員には本当に申し訳なく思っておりますし第三者による安全宣言が必要などの発言につきましてはお詫びいたしまして発言を訂正させていただきます。どうかよろしくお願いいたします。川木選挙管理委員長。委員長、選挙管理委員会委員長の川木でございます。第三項目目の選挙管理委員会についてのご質問に順次お答えをいたします。まず1点目のいわゆる二連発作についてでございますが公職選挙法第143条には任期満了に日の6ヶ月前の日または解散の日の翌日から告示の日までの間は政党の政治活動ポスターは掲示してもよいとこうなっておるところでございます。ただ政党の政治活動用ポスターか立候補予定者のポスターかの解釈が困難なことから総務省はいわゆる3分の1ルールの基準で判断をしていると、ということでございます。仮に政党部分の面積が候補者個人の面積よりも大きいかまたは同じであれば政党の活動と認められ適法と判断されます。候補者個人の面積が政党部分の面積より大きい場合は候補者個人の活動と認められ違法と判断されます。この場合、政党代表の面積の部分は適法違法にかかわらず判断には影響はいたしません。なお無所属候補であっても自分の後援会ではない他の政治団体の活動ポスターであれば政党広報者と同じように適法にポスターを掲示できます。今回のポスターの場合は政党部分、党首部分、候補者部分が3分の1ずつあっ
って、適法と認められるところでございます。次に2点目の事務局職員の不可解な対応についてでございますが、職員によれば勤務途上明石市の業務を請け負っている業者の店舗に問題のポスターが貼られているのに気づきまして、違反ではないかとの疑念を抱くとともに、委員会の業務も請け負ったことのある業者なので、貼ることによりまして、不利益を被る心配があると、このように思い、また今後の仕事にも支障があるだろうと、こう考えて、要請も含めて県に問い合わせたところ、業者に対しては県の回答を待たずにポスターを剥がすように指導したと、この報告を受けたところでございます。3点目の特定の候補者を支援することについては、選挙管理委員会委員や職員などの特定公務員については選挙運動が禁止されるものとして公職選挙法第136条に規定されており、過去に議員が指摘されているような事案は一切もございません。一切ございません。4点目の政治資金パーティーについてでございますが、政治資金パーティーとは政治資金規制法第8条の2で、規定されており、政治資金を集める目的で会費を徴収する形で有料開催され、案内料やパーティー金などに政治資金規制法第8条の2に規定する政治資金パーティーですと記載された申し物でございます。後援団体が政治資金パーティーを開催し、無料で飲食を提供して共接待することが公職選挙法第199条の5に抵触する恐れが強いものと考えるところでございます。5点目の公平公正な事務の執行についてでございますが、市民の皆様方の意思が正確に市政に反映されるためには、選挙自体が公正に行わなければなりません。つきましては、私どもも選挙管理委員会が正しい選挙を実施することは民主主義を守ることでもありと考えており、今後とも公平で公正な選挙の実施に向け誠心誠意努力していく所存でございますので、どうぞよろしくご理解賜りますようお願いいたします。